おはようございます。小木曽です。おはようございます。言ってるのかこれは。言ってるのか。4、5。おはようございます。小木曽です。言ってるのかな。すみません。日曜日に、配信をしております。いろいろ皆さんありがとうございました。本当めちゃくちゃ楽しかったです。めちゃくちゃ楽しかったので感謝のライブ配信をしようかなと思っております。というか忘れんうちにね、なんかこうですね、光の塩梅とか、これ何の影や、マイクの影か、なんか影、大丈夫ね、しようと思っております。今日はね、ここに写真ありますけども、こちらの方を描いていこうと思います。質問見れてますかね、これね。質問はいつものように星印をつけて目立つようにして、星印をつけて目立つように、とにかくそれでも気づきません。おはようございますと。大丈夫かな。上田さんも小判子さんも前田さんもゆきえさんもおはようございます。なかなかゆきえさんっていうのも初めてに近い。あんまりすみません。何度もコメントしてたらすみません。でちょっと、こちらにあるですね、奄美のどこやったかな。を書いていこうと思います。船ですね。完璧に。いや、めちゃくちゃ楽しかったのと、もうとにかくこういう時は徹底的に記憶をするというかですね。すみません、ワンチンが必要なので、私のなんていうかですね、スタイルではしっかりと記憶をするねっていうことが。夏さんもおはようございます。日曜日ですね。絵の具さんもおはようございます。菊池さんも、菊池さんはここでのコメント初めてじゃないですかね。間違えたらすみません。菊池さんも南国のあれかなごめんなさいね。突然声かけられてびっくりってされてるかもしれませんけど、はい、こんな感じです。いつもおじさんね。南国のご出身やったような気が、適当に今喋ってますけど、ちょっと一番奥の空だけまずね、しっかり書いておきましょう。いやー、楽しかったですね。沖縄も行きたなりますよねまあもうね、そんなんばっかで。でもちょっと写真見たら分かる通り、もう奥の方全然見えてないんですけど、やっぱり実際問題も向こうで僕も見てきましたんで、海の色とか空の色とかね、やっぱり向こうでちゃんと見てきた情報をしっかりと出してあげていいわけですよね。かなりね、もうライブ配信もいっぱい、やりましてうっとうしいわって感じかもしれませんけどよいしょ。もうかなりね、もうこれぐらいで、今日寝かせて書いてますので、やっぱ書きやすいかなと思いながら進めていこうと思いますいやー、ほんと楽しかったね。人生においての何回かある楽しみの一つので、また後でも言いますけど、ちょっともう早速第何弾か知りませんが、ちょっと計画を立てていて、もしね、見たいという人もいるかもしれないので、ちょっと早めにと言っても早くないんですけど、急遽決めたんですけど、あさって、火曜日あさっての火曜日に、長崎の平戸に行こうと思っております。天気も良さそうで。平戸のですね、教会軍ですね。教会軍、皆さんも、知ってらっしゃるか否か。で、午前中に、10時頃かな。ね。ちょっと待ってくださいね。先ほど、Google マップで。午前中にはですね、田平天主堂かな。おそらく10時頃につければいいかなというふうに思いながら思ってます。で、午後になるかもうちょっと早まるか分かりませんが、その後に何でしたっけ覚えれおじいちゃんやもんね。
おじいちゃん、おじいちゃん。で、ザビエル記念協会の方のに次行って、まあ、その2箇所かもう1箇所もうちょっと向こうの方奥の方にももう1個あるんですけども、まあ、長崎の方やと分かると思うんですけど、そちらの方に行こうと思います。もしですね、観覧ご希望の方、先着順等ありません。観覧無料ですのでもしね見たいという、稀有な方がおられたら来てみてくださいがっつり何時からやるとかは言いません。もうね10時頃ちゃうかなと、午前中は。で午後はまあふらふらと飯でもどっかで食うてか、また、山下清スタイルで、おにぎりかなんかを買うか何も決めてませんが、そんな感じで進めていこうと思います。ちょっと今日バレット見れませんけどね、ごめんなさい、大きいです。A3 じゃないわ、何ぼや A3 かサイズのでかい紙に行っておりますね。ほんと楽しかったですよ。もうね皆さんのコメントも読めます。楽しみにしてますと。沖縄ですって書いてます。やっぱりそうね。初めてライブに最初から参加できます。ゆきえさんよかったです。あとは菊池さんもね、沖縄いいですね。沖縄もやりたなりますよね。まあなんかシーズンオフを狙っていくタイプの人間ですから、明日もまだ2月ギリギリ、明後日か、2月ギリギリやから、そんなに平日のですね、あんまりもう迷惑かけたないからですね。こんなおっさんがうるさいギャーギャーね、教会近くとかで、教会もちろん中なんかは書かないですけども、教会の外側のどこか書けそうなとこを見つけて、一度見には行ったことあるので行けるとは思うんですが、興味ある方とか近くで見てみたいという方はよかったら遊びに来てみてください。特にメンバー会員じゃなくても何でもいいです。よいしょ。でここにガジュマルちゃん、ちょっと難しい絵ですね。今チビたちは外でシャボン玉を遊んでます。結構長いことやっとんなシャボン玉で遊んでます。妻は花粉症でめっちゃかわいそうです。はい。弟くんには、メガネを外せと、なんかこうそういうね花粉症用のメガネがあるんですけども、それを外せと言われまくってます。また後で、中盤からこう後半にかけてもう一回長崎の方ですね。感覚を忘れんうちにというところもあるし、天気予報がねもう大事なんで、天気も15度ぐらいありそうな感じがするので、いけそうかなとね。つくしさんもおはようございます。赤坂さんもおはようございますとね。平戸の教会ですか、おはようございます。長崎ですか、また楽しみが増えました。久しぶりに久美子さんはライブ見れますと。持っていかれた筆がほぼダメになってそうでしたが、全然大丈夫よ。なんでダメなの全然大丈夫よ。なんともないですよ。特にあそこのですね、ところの忘れていった筆もちゃんと復帰しましたよ。あそこのなんだっけ、田中一村終焉の家って書いてましたけど、あれ記念館の方に行ったらあれなんですね。あそこ11日間しか住んでなかったそうなんですよ。どういうことって誰かこう情報が分かる人いたら教えてほしいんですけど、なんか立ってその後病気っていうかこう心筋梗塞みたいになって亡くなったって書いてあって、ね、これなんか出てきたぞ。だいぶなんからしいですよ。ほんまですかちょっと衝撃がもうあまりにもかわいそうでっていう、なんか11日後に亡くなったから11日間の本当にできて、あんなボロボロのと思ってたけど実際はほぼ住んでなかったっていう、あれほんまかな、ほんまでしょうけどね、もちろんそこに書いてあるね。あそこの、行かれた方いたらドラッグ森の近くに本当はあって、そこから移したって書いてあって、どういうことっていうね、結構衝撃ですよね。もう本当僕は憧れのというかね、もうすごくいい画家でね、もうなんかもっとこうもっと有名になると思うんですけどね僕は前から推し続けてるんですけどね、もっともう本当にメジャー超メジャーなになってほしいなと思いながら、本当にいい画家です。めちゃくちゃいい画家です。もういつ知ったかな、大学の3年生ぐらいの時かな、なんか
どこで知ったかな、展覧会やったかな、今もどっかで箱根の方のあれでやってますよね、確かね。箱根の方で若冲となんか田中一村のなんとか展みたいな、ちょっとすみません美術館まで分かりませんけどやってますよ。だからなんかお近くの方とか興味ある方はいや本当僕はおすすめしますよ。はい、入ってきましたね帰ってきおりましたね。はい、はい、うるさいのが入ってきましたね。初めての方も遠慮なくコメントくださいね。もう全然いいですよ。ね。で、ちょっと影のところとかを青っぽいので書いていってます。伊藤千恵さんおはようございます。持ってた筆なんでダメになりそうって、そんなことはないですよ。全然ピンピンとしてますよ。言うてもね、使ったのね、このサイズのこの筆と、何やったっけな。ほんま少なかったですよ。この広筆と、で、あとちっちゃい筆がこんなん。で、これね、なんかこんなやつで、これ1700円かなんかで売ってたやつで、でもほとんど使ってないですよ。で、もともと昔からあるやつとかも一応適当にぶち込んどいたんですけど、こんなもんですよ、僕。やばい。ダイレクトすぎた。全然大丈夫ですよ、そんなんね。まあ10枚も書いたらと思うかもしれないですけど、15枚刷りの、ワトソンのですね紙を持ってったんですけど、平戸はちょっとこう、大きめの持っていこうかなと思ってます。なんでかっていうと車で行けるから愛車ちゃんで行けるので、はい、車で行こうと思っております。平戸の境界群はですね、だから F65 ぐらいが、入るので、今回次は8号でいこうかなと思ってます。よいしょ。こうちょっと影もこう今紫みたいなんでこう土台的に作ってってますけども、ちょっとこういうところを少し、遊びを入れてあげてもいいですよね。ピューと見えてますよね。そうそう、岡田美術館ですねと、誕生日だと無料らしいです。365分の1やから誕生日に当たるのは難しいですけどね。いやそれでも無料でもやっぱね、ぜひぜひこう有料でもね、近くの方とか行かれたらぜひ僕はお勧めしますよ。本当にこう多分そっちの方にも相当いいの言ってんちゃうかな思いますけどね。僕が見たかった映画全部あったかというともう申し訳ないけどそうなくて、この辺見たかったなとか思いながらも引き返していきました。構図では本当に僕すごく勉強になったし、南画を描いていたからやっぱその筆致とかがものすごいかっこいいし潔もいいし、こんな感じだったんやっていうぐらいの、昔ももちろん見たことあったんですけど、改めて見るとすごいこう勢いのある線とかがもう本当生きているというか、でなんかこうお金ないから5年働いてその染付けの本当に5年働いて3年制作してとかっていう感じやったみたいで、もうなんかね今の時代やったら僕がプロモーションしたいぐらいですよ。本当にめちゃくちゃいい作家やからね。なんかね、当時はなかなかこう今みたいに飛行機でビューンと行ってね、次の日にビューンと絵描けるとかそんな時代ちゃうから、船かなんかで渡ってっていう風に書いてましたけど、そっかと思ってね、なんか切なくなりましたよね。よいしょ。ちょっと影を大きいので今日ちょっと時間かかるかと思います。適当にお付き合いください。もうね、お出かけする方はいいですよ。お出かけしていただいてね。よくコメントに出かけますとかありますけどね。ご自由にどうぞ。ね。もう弟ちゃんがまた風邪ひいとるんでね。もうしょっちゅうひいて、心配せんでいいですよ。もうちょっと妻がこう結構寝れんかったみたいで。午後はなんとか私がフォローできる部分はせんといかんなと思ってるので、ちょっとだけ、こういう仕事をさせてもらってからよいしょ、ピピピピピピこう形のエッジ端の方とかは少し濃く、していったりとか、この辺とかっていうのはちょっと濃いめにとかね、おはようございますとね、50名見てます。ありがとうございました。本当にもう、あとはもう、ね、応援してくださった方によってですね、もう次の資金もなんとかなりそうで、はい、大丈夫です。
でももう長崎をやるというね。行ける時に行っとかんとね、なんかね、もちろんもうちょっと季節がいい時とかのがいいんですけど、ね、やっぱね、僕はどうしてもね、なんかこう、こんな喋りながらライブ配信するから、あんま人にね、迷惑かけたないからですね、そういうちょっと時期、シーズンオフ的なとこを狙って行っているというのが本音です。ちょっとすみません、写真が見えないので。よいしょ。ね。なんか手前の方にこうレンガみたいなのあるんですけど、まあ、それはもうカットしときますね。よいしょ。まあ、影を今つなげていくというような感じで、薄い影、例えば白いものの影やったらちょっと水多めにしてみるとか、こういうところっていうのはかなり原色に近いようなのを置いていくとかっていうふうに、塗り分けていってます。やっぱ濃さを変えていったりとかしていってます。ぐっとこう形を決めたいとかっていうところは絵の具をちょんと垂らしてみたりとかして濃さを濃くしてみたりとか、そういうふうにしていってます。でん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 。ねえ、ほんとね。いやー、まあ面白かった。ねえ、なんか、あと、まあ僕よく旅に行くときに、あれなんですけど、もう本当ビジネスホテル泊まってますんで、結構皆さん、僕全然そんなね、お金ないので、その、宿をですね、結構この宿いいですよとか、紹介されることあるんですよ、メールとかでも。いやそんな泊まれないっていうね本当にもうビジネスホテルでいいですんでね、私はね。弟ちゃん可愛さは爆発してるでしょ。めっちゃ可愛いでしょ、もう弟ね。アンパンマンが好きなんですよ。アンパンマンが今、アンパンマンとカンカンが好きです。カンカンとは何でしょうか、伊藤千恵さん。はい、お答えください。カンカンが好きです。はい、正解は電車らしいですよ。カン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 の電車ですね。はい。カンカンが好きです。彼は今、カンカンが好きです。よいしょ。そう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 。もう本当そうね、宿とかを本当にもうなるべくこう、そんなね、リゾートホテルとか泊まるわけもおじさん一人やしね、行かないし、ね。基本的にはもう帰って、近くで、飲み屋があれば十分かなっていうタイプなので、帰って、絵をちょっと描いて、それでホームページに載せて、で、飲み屋に行くとかっていうのがほとんどですね。遊びに行ってるわけじゃないですね。仕事しに行っているというのでですね。なんかね、可愛いカンかと思った。カンカンカン違います。あれは踏切の音でした。はい、カンカンカンはね。本当にもう爆発してるでしょ。めっちゃ可愛いですよ。もう本当に。もう、ママの取り合いしてますけどね、お兄ちゃんとね。お兄ちゃんも可愛いんですけどね。お兄ちゃんは寝るときは最近パパの腕枕でって言って、なんか、お化けが来るとか言い過ぎたのか申し訳ないことしたなとちょっと思ってますけど、はい、あんま思ってへんかな。お化け来るぞとか言って、早寝んと来るぞとか言うたせいか分かりませんけども、めっちゃ怖がってますね。そうね、書いてるうちにこうちょっとこう空とか乾いてきたんで、空の方とかもいけるかなと。洗濯物ごめん、私やろうと思ったの忘れてた。哀愁って言ってますね。聞こえました？まだスターマインを歌ってますまだスターマインを歌ってます。昨日はなんか妻の友達が来てくれたからね、よかったけど、本当にこう土日はどう過ごすかってね、もうお子様おられる家庭はね、そんなんでいつも悩みますか？いやでも本当奄美楽しかったね。まあもちろん沖縄もまた行きたいですね。昔もう今から何年前かな行ったんですけどね、その時はもちろん絵を描くというよりは、その時は完全に遊びに行った感じだったんで、次は沖縄のちょっと渋いところを教えてほしいですよねベタ行くとやっぱ人いるからね、もうね、こんなおじさんがビーチクバーチク喋ってたら迷惑かけてしまうからですね。よいしょ。サンゴのかけら持ってきました。持ってこなかったですよ。もちろん動画の中でも言うたんですけど、自然のものは自然のままに置いておくのが当たり前のように僕は正しいかなと思いますので、持って帰らないです
ね、お土産にっていうお気持ちも皆さんあるかもしれません。僕はそういうふうに考えてる人なので、基本的にはそこのものはそこでやっぱりですね、それはかけらでも貝殻でも基本的には持って帰らないという。まあ、佐賀の海で貝殻拾ったことありますけどね。綺麗事言いつつも、はい。すみません、拾って持って帰ったことありますけど、でもちょっとね、やっぱね、やっぱ奄美はちょっと別格やったからですね、それは僕は貝殻とかも綺麗な貝殻いっぱい落ちてましたけどね。そこのお庭とかなんかにこう飾ってあるのを見ながらはいいなって思ったりする程度で、私自身個人的には持ち帰りませんでした。よいしょ、世界遺産ですからね、一応世界自然遺産ですからね。見つかったら今の時代ちょっとでもつつかれるようなことなるべくせん方がええかなと思いますんで、はいはいはい、でっかい声で、もうバカみたいにでっかい声で出してますよ。よいしょ。こういう陰影がついてくるとなんとなく分かってきますよね。この辺の陰影かなとかっていうのとかね、分かってきてもらえるんじゃないかなと思います。青系でやっていきながらも、緑ももうやりだしてもいいかなと思いながら、緑でねペペペペペペって。今日ちょっと時間かかるかなと思います。大きな絵なんで、質問あったら星印つけてくださいね。サプライズ夕食、そう、サプライズ夕食、ここの場でまた御礼を申し上げます。サプライズ夕食、奄美ご出身の方がいて、でその奄美の方に来ているということなので、弟さんがまだお住まいになられていて、その弟さんに頼んで、僕がどこがいいですかねみたいなことを言うたら、ここいいですよっていうことを言うて、でそこで予約取れたんで、6時からだったんですけどね、で取れたんで大慌てで行ってライブ配信して、その辺の動画見れば分かると思うんですけど、で行ったらですね、ついて早々ですね、何々様からって言って、って言って、って言って、何やったっけ、島そうめんと島豆腐ともう一個、すいません、もう一個何やったっけ、すみません、もう一つありがとうございます。刺身の盛り合わせめっちゃうまかった。そのお兄さん、弟さんかなが頼んどいて、もう会計もその分はしといてくれたそうで、はい、もうそこからワイルドに飲みまくりました。食べまくって、一人で二次会にね、ソーキそばでも絶対食べるぞ思ったんですけど、全くお腹に入る、余地がないぐらい一人で、はい、1時間程度でしたけども、はいめちゃくちゃ美味しかったですこの焼酎美味しいですよっておすすめされた方もいたんですけど、それが見当たらなかったですけどね。よいしょ。もういつもね、僕はいいもの飲んでますからねはい、よいしょ。土台を作っていってます。こういうにじみとかもね、しゃあないなと思いながらですね、もし質問あれば。沖縄ですが、石垣とか宮古島ね、石垣か宮古島、僕の知り合いの、人がいて、相撲好きな人なんやけど、最近サッカー関係の仕事に携わってる人がいて、ええよーって、沖坂ええよって本当に何週間前に言うてました。はい。福岡からピーチで行ける、ピーチって飛行機ね、LCC で行けるそうなんですよ。往復で1万5,000円ぐらいよとか、そんな安いんですかっていうのはちょっと気にはなってます。大丈夫かなね。赤さいいんじゃないですかね。カンカンね。昨日妻とタンカンって奄美のあれ、それは買えばよかったかな思ってるんですけど、でも荷物パンパンやったから、でタンカンって話をしてたらね、弟ちゃんがカンカンって言い出して、いやタンカンって言ってもカンカンって言ってましたよめっちゃ可愛いですよね
確かにね、石垣とかね、なんか相当田舎やって言うてましたよ。なんかね、相当田舎やっつって、石垣島。ただ今あれですね、もう宮崎のあの辺りがすごいみたいですね。今もちろんね WBC のキャンプのあれ関係でね、昨日ちょっとニュースでちょろっと見ましたけど、宮崎大学かなんかの入試で宿が取れへんって言ってかわいそうに、それはちょっとかわいそうやね、なんかね、ちょっとねと思いながら見てましたね。受験の時に宿が取れなくて日南の方まで行ったとかっていうの、日南から僕らは宮崎の市内入ったから、あんな遠いところ受験生かわいそうにっていう感じでしたね。昨日岡本打ちましたね。だいぶやっぱスリムになってましたよ。もうキャンプで見ましたけどね。それよりね、門脇くんいいですね。すいません、伊藤千恵さんとしかわからない会話。門脇くん一応出身奈良なんですよね。でも中山礼都くん僕応援してたんですけど、ちょっと門脇くんが良すぎて守備がめっちゃうまいんですよ。すみません、はい、マニアックな話を今ちょっとさせていただきました。もう土台作るのでこれ結構大変でしょね。まあなんかこう白黒写真にしてコントラストをボーンと強めたような感じの見え方を今ちょっと目指しながら進めていってますね、こんな喋りながらもう一度言いますけど、今週のあさって平戸の方に行こうと思っております。もし興味ある方見に、多分誰も来ないと思うんですけど一応ね早めに言ってほしかったとか言われる人いるんですけど、なんかちょこちょこいろんなところで言ってるつもりですけど、言うだけじゃやっぱダメなんですかね。別に来てほしいというわけではないんで、別に来た方来てくださいぐらいの感じですよ。はい、来てね、本当にこう後ろで見てたら書くののスピードにびっくりするのと、おしゃべり大体の人はそんな感じですね。おしゃべりほんまにしてはるわと、ね、ほんまに一人でやってはるわっていうのに驚く人が、眼鏡がずれてきましたよいしょね、よいしょ、岡本くんね皆さんサンゴのかけらとか持ち帰るんですか？こういうなんか配信とかしてるとね、なんかこうつつかれることあるからね本当そういうことあんませんようにしてるんですよ昔あったじゃないですかね。なんか線路の中に入って写真撮っただけでもう禁止してた人とかいたんでね、ダメですよそれね。線路の中で写真撮ってた元アイドルの18歳の人やったっけね、16の人やったっけね、旦那さんはあれですよね、大工さんかなんかな、そんな人がいたような気がしたんで、よいしょ。もし本当質問あったら今日はしてくださいね。もうちょっと配信中ずっとやってた時はなかなか見ることもできなかったので、今日は、PC パーソナルコンピューターを見ながらあれしてますので、土台がちょっとできてきたんちゃうかなと思います。今日は見えてます。本当こうね、影をずっと統一しながらこう進めていったって感じですね。よいしょ。ちょっとこの辺も乾かしながら進めたいところあるので、ちょっとドライヤーをつけます。よいしょ。16度ぐらいありそうなんでですね、今週の何曜日かな、でもなんかこうもちろん写真見ながら見てますけど、やっぱり向こうで現地で見て光やら色やらね、海の色やら何やらをある程度もう体で覚えてきたというかね、やっぱそういうの大事かなと思います。写真もちろん今見ながら描いてますけど、あとは色とかはね、ペペペペペ、ちょっとこんなこともしましょうか出た2カメ体制、なんか調子いいですね今日ね。
ごめんなさいね、笑ってんのお兄ちゃんがでかい声出しとんなって、ピント合ってるかちょっと分かんないですけど、まあちょっとこうアップで、お見せしたりもしますね。よいしょ。それで重なったところがやっぱりこう影の感じになるわけですよね。っていう風にこう、土台を作った上にこう描いていくということをちょっとしてみたりとかですね、していってます。よいしょ。元気な恐竜。渡嘉敷座間味っていうんですか。渡嘉敷座間味、渡嘉敷って島かなんかあるんですか。渡嘉敷っていう島あるんですか。僕らはトカちゃんクニちゃん世代ですもんね。はい、皆さんもトカちゃんクニちゃんなんとかベルトをつけたことありますか。喉乾いた。渡嘉敷座間味っていうのがあるんですか。とりあえず一本で行けたらいいですよね。予算的なもんもあるんでですね飛行機一本で、福岡からズボーンと行けたらありがたいなというふうに思いますけどね。ズボーンとですね。よいしょ。ちょっと奥の山々を描いておきましょう。なんか本当に記憶のある程度このぐらいの色が多かった。もう写真やと絶対に見えへんからね。よいしょ。やることいっぱいあるんですよライブ配信ね。じじいはね、ちょっと青みがかってる感じね。老眼がひどいから。この辺が山で、もうちょっと青いね。パレットが見えないのは今日ごめんなさいね。パレットを映し続けるということもできやんことはないけども、ちょっと難しいかな。キャメラの位置が。泣いてます、弟くんが。かなり複雑な絵ですからね、これね。かなり複雑な絵で、なかなか皆さん、描くのは怖い怖い、難しいわ、怖いわ、とかいう感じかもしれませんけど。うわ、めっちゃ泣いてる。お兄ちゃんがいじめたんですかね。風邪ひいてるから風邪薬で眠なってるとは思うんですけどね。うさい声したね。よいしょ。よいしょ。だいたい海に行くと貝殻とか拾って持って帰りますと。よいしょ。しばらくテレビの横並べて、邪魔になったら捨てますとこの絵の写真好きでしたと。大内さんすみません、ワンチンは手作りですか。これはね、あれなんですけど、これアクリルの棒です。ホームセンター売ってるんですよ、こういうアクリルの棒で。これただ切ってるだけです。で、音が鳴らんように透明のガムテープっていうか、要はここに木があるんですよ。ちょっと動かすとあれやからやめときますけど、ただ棒です。はい。多分ね、何ですっけ、よう聞かれますわって動画が半年前ぐらいからそんな経たんかな、あります。よう聞かれますわって動画をぜひご覧いただければ、この辺のことも全部答えてます。はい。YouTube 始めたきっかけっていうのは、一つはもちろんコロナとかもあって、うんぬんかんぬんもあってだったんですけど、何度かこの話をしてますけどね。聞かれることがやっぱ似てるんで、なんとかね、そこから回避しようと、逃げようと、おじさんは楽をしようと、横着をしようということで、徹底的に答えてやろうということで答えまくってきたんですね。でももちろん最近視聴してくださる方とかにとっては、この棒どこ売ってんのとかって聞きたくなるでしょ。ホームセンター売ってますよ。はい。ビバホームに売ってました。はい、ビバホームってあるんでしょ。結構どこでもあると思いますよ。なんかね、
なかなかなんて聞けばいいかわからないですけどね。アクリルの棒ありますかって聞けばいいんかな。店員さんにわからんかったらなんて言えばいいんかな。僕もこういうの目ざとく見つけるんですよね。はい。結構手作りですよ。ここはもうほんとちょっと動かしますけどね。あんまり動かしたくないけどね。こうなって、要は周りにただ木を置いてるだけです。上と下に木を置いてるだけです。はい。わかりました？ピント合ってる？大丈夫？ね。はい。ありがとうございましたと。ブルーで描く影いいな。いいでしょう。まあそういうのを見てきたからですね。ワンチンはあとはなんか木とかのワンチンとかもありますので、ぜひその何やったっけ、よう聞かれますわっていう動画ありますので見てください。この配信をまた見てね、それを見る人が出てきて、で質問が減ってくればね、おじさんね。本当に古典とかやるとね、めっちゃ質問がもう昔からね、似たような質問が多いからもうめっちゃ減りましたもん。助かると思ってなんかもう大体10個ぐらいあって、もうなんかテープかなんか取って、これ画廊の人にこれ僕吹き込んどいたからピッて押してとかって言おうかな思ったりしてたんですけどね。でこれからはなんかこの地域のこととかの質問とかね、ここどこなんですかって言ったら、ここはここのここですよとかっていうのもなんか今度個展の時地図かなんか作って個展会場に貼っつけとこうかな思ってですね。一応個展は9月かな。9月に、東京の日動画廊というところで開催予定。中止になるかもしらんからね、分からんね。もね、未来なんで知ったことじゃないので、です。で、9月の14日って言ってたかな。から多分10日間ぐらいか2週間か10日間ぐらいだと思います。で、福岡、その後福岡に巡回して、やっぱ作品自体は東京が圧倒的に多いです。で、その後に名古屋、11月に名古屋、福岡は10月。だからまあ東京が圧倒的に多いですけどね。何年ぶりかな？ 20 年にやってますから3年ぶりか。チャッピーさんおはようございます。ケイコさんおはようございます。なんて言うんですか、モンキーマジックさん。モンキーマジックさん。大内さんいいですよ、全然ね。ワンチンってね。ワンチン。そこではなんかこう箱とかも作って、絵のね、油絵のこう箱を作ってっていうのも多分教えてますし、もう筆もこんなんですとか。でももう僕本当にもう長い視聴者の方分かってると思うんですけど、道具コロコロ変わるでしょなんかね、本当にもう道具コロコロ変わるので、マスキングテープ今日から緑ですからね。まあ、黒もずっとこう黒の最近やってたんですけど、案外高いんですよ。ネットでしか売ってなくてでこれホームセンターで買いました。これまあまあいいですよ。今んとこくっつきがそんなに悪くない。全部教えるでしょ。ほら昨日買うてきた日版さん。日版ってなんかセロテープの会社かな思ったから、日版さんの 18mm の18メートルの127個入り、確か500円ぐらいですはい、これもホームセンターに売ってます。はい、ビバホームに売ってました。楽しそうな声がしております。我が家は騒がしい。妻の花粉症がかわいそう。私は花粉症がなぜか治った。田舎に移り住んだらなぜか治るという怪現象東京時代が最もストレスがあったのか。はい、マスキングテープ気になってたんです。先日までの柄の可愛かったで、シンプルに変わったんですね。柄のものも使い切りました。可愛かったでしょあれね。あれねめっちゃ高級なんですよ。1個100円もするんですよ。これなんか7個で確か500円ぐらいやから、1個7749、70円ぐらい。あれ100円110円もするんですよ。めっちゃ高いでしょ。あれどこに売ってるか、ダイソーさんっていうところに売ってました。はいダイソー奄美店の方に、奄美店かな分からん奄美ちゃうかな、かけロマちゃうな、分かりません。はい、コメントどっかで見てください。ダイソーさんというところに売ってました。知ってます皆さん？ダイソーさんというところあるんですよね。何でも教えますよね。
旅の途中でマスキングテープがなくなりそうだったんで、どうしたらいいですかねって。意外とその奄美ってホームセンターないんですよね。で、ホームセンターがあると思うんですけど、ちょっと見つけきらんで、そしたら、ある方がですね、ダイソーならありますよっていうことを言うてく、めっちゃ感謝ですよ。あれはめっちゃ救われました。よいしょ。皆さんもね、可愛かったでしょ。あれゲゲゲの鬼太郎ですよ。ゲゲゲの鬼太郎、ゲゲゲの鬼太郎。松本零士さんも亡くなりましたね。銀河鉄道999のね、亡くなりましたね。よいしょ。ゲゲゲの鬼太郎。新田俊さん、奄美出身です。小学2年の時に田中一村の遺作展で衝撃を受け、それ以来私自身も下手ながら絵を描いてますと、とても嬉しく思いましたということね。衝撃受けますよね。本当になんかすごい画家ですよ。僕は本当大好きですね。よいしょ。なんか日本画とかね、何画とか関係ないんですね。その当時は僕は、大学の何年生の時だったかな。まあすごいこう感銘を受けて、あとこう現存の作家さんやから言うてまあいいかな、別にこう悪い意味でもないから。あとは竹内浩一さんっていうですね、陰天かな、認天か認天ちょっと忘れました京都芸大の京都一律芸大ですね。なんで一律って、京芸は京芸やけどね、なんか2つになってしまったから、京都一律の先生をされてた先生とかのが当時僕はすごい好きで、日本画なんですけど好きでした。はい。田中一村となんかすっごいそれを見てましたね、当時なんかね。でなんか自分の絵もちょっと平面的な日本画的な感じに一時になって、まあ日本画だからとかっていうわけじゃなく、もう本当に絵がすごい好きでしたよという感じで、ちょっと葉っぱを描いていってます。よいしょ。手前の方の明るい葉っぱ、まだ乾いてんかもしれんけど、葉っぱもちょっと描きながらお兄が元気にしております。まあちょっとずっと回ってたライブ配信とかではこういうこう透明水彩のこう下地を置くみたいなことは、できませんでしたけどね。よいしょ。やばい、またお腹がグーとなりそうな旅の途中何度もなってたんですけどね。はい。情報ナイスでしたよね。情報ね、めちゃくちゃ助かりました。もう本当にやばい、なくなりそうと思って、本当にこう、まあ日本やったらね、海外やったらもうやっぱり余分に持っていくんですけどね、でも海外やったらこうイーゼル持っていけへんなと思って、もう荷物をあんまりにも多くなるからね。まあそこんとこ床で置いてライブ配信ができるかどうかはちょっとこうチャレンジせんといかんとこかなって思ってるんですけど、なんかね、ナイスパスでしたね。あれは本当に。そうか、ダイソーさんがあるわ。ちょっと今白入れたんですけどね。まあ僕白とかあんまり気にせず、もう最近特に入れ出してます。ガンガンやってます。はい。まあええかなぐらいの感じですね。ええかな。うん、沖縄は確かに行きたいね。またちょっとシーズンオフを狙っていくんですかね。今やとジャイアンツキャンプやってますもんね。よいしょ。経済的ですね。ね、ほんとね、おはようございます。鶴天さん、奄美良かったです。ありがとうございます。ね、皆さんもなんかね、行かれた気分に。あとはまた北海道も行きたいですね。もうダメね、病気やね。もう、これが本当になんかね、山下清ツアーの良いところでもあり、おじさんの悪いところかいいとこか分かりませんが、よいしょ。ちょっと緑を入れながら画面全体を進めながら、時間ある方はねゆっくり進めたらいいんですよ。僕はこれ1時間半ぐらいではある程度仕上げて、最後ちょっとこう細かく書いてとかっていう感じでやるんですけど、これはこれプランニングです。油絵に起こせるかなっていうのエスキースってやつですね。すいません。
エミさんもおはようございます。雪降ってるんですか？すごいね。もう皆さんのね、地域がね、どんなとこにいはるんか。この季節に北海道の絵描いてもライブ配信皆さん見てくれますか？もう3月になろうとしてる。やっぱ梅か桜がいいですか？何が見たいですか？よいしょ。明日平戸、あさって平戸は地道系やったかな。ずっと地道で行かなあかなかったかな。結構かかるんですよね。2時間ぐらいかかるかな。よいしょ。ちょっと緑が入り込んできて、なんかね、だいぶ雰囲気も出てきたかなと思いながら。まあ、今までちょっとこう雑自然っていうのが多かったからちょっと今回は船も入って、ちょっと人工物的なのも入って、っていうこととあさってですねちょっと天気も良さそうなのとまあもちろん自宅でもね制作せなあかんのですけどなんかねこのライブ配信と絵を描くこうスケッチの感覚みたいなのが鈍らんうちにまた行きたくなってしまうというかね。先ほどちょっと妻にこそこそと言ってって言われたらもちろん即答でええよって言ってくれました。流氷寒い流氷寒すぎへんか？寒すぎませんか？ライブでもうライブ配信寒すぎませんか？ねえこの季節ですよね。僕も行ったの確か2月の末やったから流氷ウォークしましたよ。水の中に確実に落ちるというね。確実じゃないか。でもほとんどの人落ちますもんね、あれね。でもそのウェットスーツみたいなのがあったかいからね。あれはいつ行った？2011年、2年前か。コロナになって1年後ぐらいか。もうどうしても取材行かんとっていうので行ったですね。そこの流氷界隈に住んでる友人がいてですね、そいつがアテンドしてくれました。アテンドって流行ってるんですか？アテンド、エスコート、アテンドもう流行ってないですか？アテンドしてくれました。お仕事お休みにしてくれて3日間ぐらいずっとついてきてくれた。もうめちゃくちゃベリーカインドネスなねえ、持つべきものは何とやらっていうやつですね。よいしょ。高橋さんもおはようございますと。寒いです。今日ちょっと寒いですけどね。ぜひぜひなんかねもう興味ある方長崎長崎は別に市内の方とかもやっていいんですけどとりあえずなんかね境界軍のなんかそういうのも書いてみるのもありかなと思って、今週の火曜日、ですねちょっと日帰りですけど一番初めは一番手前のタビラさんですかね。その次は平戸の分かりません、配信の前半の方見てください。ちょっと濃いところを書いていってます。ちょっと建物あたりをどっちがいいですかね。透明水彩でいきますか。寝かせて描けんにやったらね透明水彩大胆にこんな色ガーンとこう濃く置けるんですけどね。ちょっとね寝かせて描けたらええな。ビュービュービュー隙間を描いたりとか青い上に乗ってきた緑が影の色に見えたりとかしながらですね。透明水彩ってこうやって重なるっていうところがやっぱ特徴の一つですのでね重なりながらよいしょ。笹葉さんもコージェヌさんもおはようございますとね。なんか質問あったらしてくださいね。大丈夫ですね。出てないですね。大体答えてますよね。あとはなんかね、福井県のここどうですかっていうあれがあったんですけど、福井ってなかなか九州から行きにくいですね。そうか、福井っていうのはなかなか盲点やなって言ってね、なかなかこう行きにくいんですよね、九州から。飛行機で行くとなると小松空港から、もう下道で行くとなると新幹線で大阪まで行ってとか、米原かなんかで京都岐阜あたりあの辺で乗り換えるのもうめっちゃ結構タフやなと思ってます。ちなみに岐阜とか名古屋は個展があるのでその時に岐阜あたりは1日ぐらい画廊をお休みして行こうかななんて考えてます。11月ですからもう寒いかな。
どうかな、分かりませんが、ちょっと暗い色で2層目が置かれてきたのが分かるかなと思います。大丈夫かね。なんか質問があったらしてください。本当感謝です。よいしょ。ここのところにコントラストバーンとぶつけたことによって、ここのところに目が行くようにも初めの段階である程度してありますね。こういうところとかね。でそういうコントラストが強いところに絶対目が行くので、こういうところにコントラストガンとぶつけるということで、見せ場みたいなの作ってあげて、もちろん後のところもこう進めていくんですが、そういう風にちょっとしてみました。でこれぐらいになってきたらちょっとこう今ずっと緑と青だけやったけど、ちょっと茶色とかを入れていこうかなと思う時にはパレットのお掃除をしようかなと思います。YK さんもおはようございます。YK さんってゆきちゃんのことかなゆきちゃんのことかな、すみません間違えたら。よいしょ。ちょっと茶色系をも入れながら、ちょっと木とかの木目とかも少し描きながら、緑が入りました。まだ全然乾いてないねそういうのね、味ですからね。味も大事ですよね。なんかこう僕も大学の時に版画ですりが銅版画でこう吸ってね行く時に先生になんかうまくこう全部同じにすれませんって聞いたら、いやいや小木曽君それが味やでって言われたのをすごくよく覚えてて、味ですねはいって言って、なんかそういうこうね、多少こう失敗とかしてもなんかそれが味っていうのが、僕一言は結構いいなと思って、手作業の良さですよっていうことも踏まえておっしゃってくださったんやと思うんですけど、なんかねそういう言葉って覚えてるんですよね。面白いもんですよね。すごくいい先生、中林忠義先生って先生で、僕は大学4年生の卒業制作の時に見に来てくれて、僕はなんか版画に行こうか迷ったんですよね。2年生3年生から油絵科か版画科かっていうのに分かれるんですね。で版画に行く子って55人中10人ぐらいかなとか、少ない時は5人ぐらい、当時ですよ、っていう感じなんですけど、ぜひぜひ版画においでって言われたんですけど、迷ったんですけど結局油絵の方に、残ったっていうかね。でその後もなんかこう講評会とかはその先生を呼んで指導してもらってたんですけど、その時になんか味よって言われた時にはいって言って、今多分日本版画協会のもうあれかもしれないんですけど、年齢的にずっとトップをされてましたね。よいしょ。私仕事ですが、何もない村の小学校の卒業生7人の卒業制作の授業が決まり、F3 キャンバスにアクリルでみかんを描き、みんなで、拍手まで140分でやりきるので、子供たちも全力疾走ですけど頑張ってくださいつくしさんいいですね。私も何十年も見ているばかりで触れたことはほぼないです。つくしさんが何かコメントありますか？真中さんおはようございます。やっとちゃんと参加ありがとうございます。はい、ちゃんと参加できましたということですね。はい、ありがとうございます。流氷の中で立ち泳ぎしましたよ。鬼好評に庭の梅を描きたいと思います。ぜひぜひお待ちしてます。よいしょ。ビピピピピピ。よいしょ。今日はちょっとどうしても、長くなりそうな50分ぐらい経ちましたかね、感じです。それもしゃあないです。それぐらい大きい、いつもちょっとねB4 というサイズが結構最近多かったですけど、今日 B3 というでこうプランニングを書いて15ぐらいかなって感じですかね、っていうのを今ちょっと書いていっております。ちょっと暗い色をずーっと置いていくんですけど、ここのコントラストよりは濃くなりすぎないようにちょっと注意しながらこう進めていってますね。なんかあったかな。つくしさんのあった？大
大丈夫？おあ、立ち泳ぎしましたよに対してかあ、見てるばかりで、エミさんはまだそうなんですか？立ち泳ぎねしますよね。大体落ちますよねあれね流氷ね。僕も流氷ウォークしましたよ。あとはこう冬の知床のあそこの、知床5湖の中に、ツアーで、参加しました。ちょっとでもなんか写真遅れて撮ったりしたり、ちょっと道それたりしただけでめっちゃ怒られますねそういうこうやっぱ自然の中なので、世界自然遺産ということもあってね、ちょっとでもっていうのでめっちゃ怒られたような記憶がある。すいませんって言ったですね。皆さんも注意してくださいね。やっぱはぐれたりしたら大変なことになるからですね。僕みたいなフラフラ病の人はね、注意が必要です。青の影から始まり一層二層だんだん絵ができていって楽しい。ありがとうございますね。楽しいでしょ。ね、絵の具のこう層みたいなのがね、色のこう重なりみたいなので、初めはなんか青だけやったのがちょっとずつこう色がそんなね違和感なくこう溶け合ってきたのがわかるんじゃないですか。この辺が乾いてくれてたらね、5でここの木をデンと描きたいんですけどね。いけるかな。ちょっとドライヤーかけとこうか。いつも楽しそうに描いてるでしょね。大きなねちょっと色目、ずっとライブ配信でこう回ってた時はアクリル絵の具というのを使ってましたけど、透明水彩もちょっと使ってましたけどね。2回ぐらい1回2回ぐらいやったかな。よいしょ。もし何か質問あったら遠慮なくしてくださいね。このワンチンこれ金のノコギリで切ったんですよノコギリでね、はい、切り方とかまで聞かれたりするってことあるんで、いつも B4 のサイズのはこれカッターで半分に切ってるだけですよ。はい、B4 サイズのこんな紙ないですとかね、自分でカッターで切ってるだけですよ。そんなんばっかですよ。2層目が少しこうかかってきて、茶色の上にこう青系の上にちょっと茶色っぽいのがで、かかってきて、全部じゃなくてね、緑のところは塗り残したり重なったりとかしながら進んでいってます。でこの辺りはちょっと乾いてきたら少しこう木とかも描いていこうかなと思ってます。青の上に一応茶色が乗ってきて、バーッとしてんなみたいな色かな。僕は本当いつも言ってますけど、色に関してはその人の個性だから、この色使いなさいとかはあんまないです。好きな好みはね、皆さんそれぞれの好みでいいと思いますので、こんな絵描きたいという色をねあれしてください。よいしょ。今日はもうどうしてもパレットが見えませんけどね、ちょっとアップにしましょうか。またね、ロジオンっていうことはこの辺もうちょっとこう置いて、キャメラキャメラで、この辺ですね。この辺とかね、こんな感じですね。後で船描くときにちょっとアップにしましょうか。そっちはいいよね。今また切ります。これ一人でやってます、おじさんがね前田さんもなんかねその教えられて、静岡ですよね。静岡のそういう小学校でもなんかこうあれですか、ボランティアみたいなんでなんか教えてるとかおっしゃってたかな、確かね。結構昔はこうね鬼高評価いっぱい出してくれてたんで、過去のですねやつとかを見たら面白いアクリルの作品とか結構ありましたよね。でもそうやってねなんかこう教えたりもできるぐらいにね、皆さん
なったりしているんですかね。知らんけど。はい。よいしょ。まあ青い上にちょっとですね、土台で塗っていってますね。ひろこさんもおはようございます。皆さんね、元気ですか？ビュー。よいしょ。まあ、がっつり見てるという人もそんないないでしょ。ながら見でしょ、なんかね。はい。こういうの、わかんないです。すげえもう食い入るように見てるっていう人いるのかな、わからないけど。なんかね、何かお食事でも作りながら見てはる人、家事をしながら見てはる人。で、まあこう、あれやったらば、アーカイブで見る人やったらね、寝る前にダラダラ見てる人、いろんな人がいますよね。なんでもいいんですよ。よいしょ。よし、だいぶやっぱ進んできましたね。でちょっとこうアップにして、船のところをお見せしましょうかね。船のところを路地をキュッと、こいつをもうちょっとちっちゃくしてこんな感じしてみましょうか。って感じでしょ。なんかパーソナルコンピューター、パソコンが苦手なおじさんがここまでできるようになっているとは。そしてちょっとここの描くスペースが20センチぐらい広く片付けっていうか棚を作ったんですけどね。なんのこっちゃって感じですね。よし、老眼が左。うよ。よいしょ。うっさい男が。でかいよね、声がね。まあこういうところっていうのはね、まあ、見せ場に近いからもちろんね、慎重になっていくかなと思いながら。よいしょ。よいしょ。今日なんかこればっかですね。この筆ばっかですね。そういえばほとんど他の筆使ってへんな。水を多めにしてみたりとかして、多すぎたな。水多すぎたとか、ギューッとこう線でこう、縛ってしまうんじゃなくて、くくってしまうんじゃなくて、なんていうの、ポイントポイントで書いていくみたいな気持ちがあってもいいですよ。皆さんこうギューッとこう囲いすぎるとこあるんで不安になるんでしょうね。で見えますよ、この線もこの辺とこの辺だけ書いとけばつながってるように見えますよとかね。よいしょよいしょよいしょ。お兄ちゃんからライブ配信やってって言われた。はいって言ってね。来たいんかなあの人ね。で画面の中でこう全体ちょっと見て色とかが、ちょっとこう分かれてないかなっていうのを見ながらですね。よいしょ。ラジオ外しますと。絵画初心者も初心者、動画を見ていて試したくなり水性絵の具筆と紙を揃えましたが鉛筆で下地
を下書きかな、書くべきかペンなのかで止まって書けず数ヶ月超初心者へのアドバイスなどがあればということで、ぜひお願いしますと。ですね、初心者の人、一番初めに何書けばいいと思いますか？はい、誰か、はい、皆さん考えてください。初心者の人に向けて、私の動画をたくさん見ている人ならすぐ、はい、誰が答えるでしょうか？すぐ答えれるんじゃないですか？さあ、誰か、私の動画をたくさん見ている人、ぜひ答えてみてください。何を書けばいいですか？出ました？リンゴ。ブー残念。けいこさん残念です。さあ何でしょうか？何度かこれは言ってます。何でしょうか？はい。あ、正解です。やはりね。赤坂さん大正解です。ね、何度も言ってますよね。恥かくべきなんですよ。そうなんですよ。例えば本当公表会とかで、鬼公表なんかもね、出されたらいいと思うんですよ。恥かいて、あ、こうなんだな、ああなんだなって、だから別にこう具体的なものとかじゃなくて、まずね、怖がらずに失敗を恐れずに、何でもいいんですよ。リンゴでも何でもいいですけど、まずね、それよりも恥かくことなんですよ。素晴らしいですね。これは僕の前勤めていた職場の美術教育の、M 先生、名前出していいかな、大好きな前村先生という先生が言ってました。パクっていいですかって言ったらいいよって言ってくれましたんで本当そうなんですよ。恥かけってめちゃくちゃ大事なんですよね。で、何でもいいんですよ。もう鉛筆で書いても何でもいいし、もうあれで、とにかくなんかこう人に見せたりする、例えばご家族でもお友達でも何でもいいから、見せたりするとか本当それ大事ですよ。それまずもうそこの一歩踏み出してみると、あかん、これやったらこうやとかああやとかっていうのをもうどんどんやっていって本当なんですよ。本当僕はそういうこうな仕事についてて、もう例えば大学なんるところなんていうのは、入ることを目標にしていると案外こう書くものって決まってたりするんですよね。例えば受験やったらこう卓上デッサンとかなんとかとかで、大体こう過去の問題とか見ると、大体もう言うたらモチーフってそんなにこうね、そんな僕からするとね難しいないっちゅうか、ある程度こう決まってるというかですね、ごめんどこ入ったね、もうしゃあないしゃあない、なんちゅうの、卓上デッサンやったり石膏デッサンやったり油やったり人物とか何やったりとか、受験ってそんなこうあれなんですけど、そう入ってから結構皆さんビタッと止まるんですよね。もう書きやって言うてもなかなかやらへんとでその時にもうやっぱり何でもええから自分の好きなもんとかで、いいからもう自分の好きを見極める。もうそれ動画作ろうかな、ね、好きというものは何ぞやということを見極めて、例えば色にしても赤が好きっていう人もいれば青が好きっていう人もいれば緑が好きとか、その中でもターコイズブルーが好きとかいう人もいれば、いやいやもうフタロシアニンブルーが好きとかいう人も、ウルトラマリンが好きとかコバルト、その好きをどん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 こう縮めていくと、自分のなんか本当にこう書きたいもんって見えてくるんですけど、でそのためにはそういうまずこう書いてみて、あかんとかここいいとかっていうことの選別をしていかなあかんから、まず恥かかなあかんですよね本当そうですよ。また後で拝見しますと、最後に恐竜ちゃん来たら残念です。呼んだろうかな、じゃあな。嘘多分来ないと思います。はい、もう弟くんは鼻水がすごいことになってますんでで本当それすごい大事ですよ。もう恥をかくっていうか、でもとにかくわからないじゃないですか。もうなんかいきなりなんか今本当にこうなんちゅうか世の中に成功が溢れすぎていると僕は思っていて、例えば何ですか、 SNS なんていうのでもなんかこんな美味しいもの食べましたとか、旅行にこんな行きましたとかね、こんなリゾホのプールでイエーイみたいな、僕はそんなの絶対せんですけど、もう飲み屋でこんな飲みましたぐらいしかしないですけど、なんかこう成功体験がすごくこう溢れていて、でもやっぱりこうね、失敗するとかっていうこととか、なんかできへんこととかっていうことを認知するっていうのもすごい大事なことやと僕は思うんですよね。でそこからじゃあ自分しかできへんことなんかなとか、何やろうなとかって考えていくっていうことがすごいこう大事なことやと思いますし、
もちろんいきなり僕もこんなね喋りながら書けるようになったわけじゃなくて、ライブ配信も153回目屋外でやって動画止まったりスマホが熱くなって止まったり、もういろんなことめっちゃやってますもんね。でそういうなんか失敗とかを繰り返しながら、成功確率を上げていくということだと思うんで、とりあえず何でもいいんです。もうとりあえずなんか書いてみて、全然あかんわと、絶対あかんっていうことになりますからそういうふうなまず何でもいいです。自画像でもいいですよ。変な顔になったらでもいいんですよ。でそれで書いてみて、もうね高評価にでも送ってきたらね、優しくこうやでとか言いますしね。はい、ありがとうございますということじゃないかなありがとうございましたと。もっと日常でいいと思いますよ。なんかね、焼酎かなんかのロックの庶民の酒イーチコかなんかでもいいですしね。はい。とか言うてるうちに少し画面を引き締める仕事をやりながらグッグッとかしながらね、ここだけやなくてこういうところに置いてみてもここがまだ見えるかなっていうところの周りとの色の関係性なんでですね、こういうの見えるか見えんかっていうのはね、2層目で少し青い上に置いてる色とそうでない色みたいなのの濃淡みたいなのが少し出ながら、葉っぱなんていうのも少し隙間を描きながら浮き上がらせて見えてきたりとかっていうことをしながら、なんか本当に本物を見るってことは大事ですよね。あとはね、大体言われますもん、全然違うってね。絵をね買ってくださった方にもうほとんどの人言うてきますもんね。ありがとう、届きました、ありがとうございましたって、全然違いましたってね。そりゃそうですよ。それでもやっぱり昔よりはね、写真とかよりはなんていうの、動画とかでより分かりやすくはなってきたと思うんですけど、展覧会とか来ると皆さん大体一応には全然違ったって。ごめんなさい、はい、3時間経ったので、はいよいしょ。すみません、もうちょっと時間かかりますけど、で画面の端の方までね、やっぱり緊張感を持って絵描いているのが分かるんじゃないでしょうか。よいしょ。赤坂さん、さすがね絶対これ赤坂さんが答えると思ってましたよ、絶対絶対何でも言ってますもんね、これね。具体的なものは本当になんか難しいですよね。何書けばとか、何語でもいいんですよ。リンゴは比較的簡単やんですよね。デッサンしてもいいですし、水彩描いてもいいし、油絵描いてもいいし、何でもいいんですよ。でもとりあえず恥かかな絶対初めは恥かきますからね。絶対と言われるとちょっと悔しいです悔しいですか前もこれ多分なんかライブ配信かなんかでね、確か同じような感じでありましたよね。初心者の人、からの質問で、初心者何書けばいいですかって。で確かなんかね、僕答えたか赤坂さんが答えたかちょっと覚えてないですけど、すごいですよね。今佐賀と東京かなんかでやり取りしてるというこの謎のチャット状況。赤坂さんという方がですね主催している、私の悪口を言う会、芋の会というのがありまして、コミュニティ欄の方に、この動画はあるか分かりませんが、どこかの動画探せばあるので、入りたいという方は私の悪口をみんなで言い合ってみてはどうでしょうか。そうですよ。なんか絵画サークルみたいなのが私の動画の中で結構クアラルンプール絵画教室、最近あの方出してないですね。とかですね、いくつかあるんですよね。でコロナ禍が全盛の時っていうのは、その絵画教室の人たちが出してきてくださる海外の方とかですね、あとは、乙女の会、宝塚で
20代前半ぐらいの乙女たちが集まってワーキャワーキャお菓子を食べながら言う会があったりとか、なんかそういうこう会って羨ましいなっていうことでなんか始められたまあ会費とか取ってない、サークルがあって、その芋の会って僕はただし芋焼酎が好きやから芋の会という名前になってるんですけど臭い臭い芋のが焼酎が好きやからですね。で、皆さんでこうネット上で、いろいろこう情報交換したりとかなんかお題を出し合ったりとかねしているそうなんですよね。だから僕はちょっとそこまで面倒くさがりなんでやりたくないのでちょっとこう興味ある方はちょっと問い合わせてみられてはいかがですか。多分その赤坂さんなんかも全く私の動画に会うまではザ初心者だったと思いますよね。そういう方は結構いると思うんで、初心者の方もね、ぜひぜひそういうのも興味持たれてみても。だいぶ進んでまいりましたね。ごめんなさいごめんなさい、トラブルゼロで来てたのになでこれの辺もちょっとね私も花粉症かな、鼻水が出だしたぞ。第1シーズンの鬼好評でたくさん恥をかいたので度胸がついたので教壇に立てます。相変わらずへっぽこです第1シーズンの時ねもう無償でやってました。公木でしたからね当時ね。公木ってなんか習いませんでした？公のしもべって僕習ったんですけどね昔ねよいしょ。またちょっとパレットを掃除します。時間がどれくらい経ったか見れへんかな、どれくらいかな、1時間16分、やっぱちょっと時間かかってますね。よいしょ。まあ1時間16分ぐらいでここまで来てるっていうね、なかなかね面白いでしょ。嬉しいですね。なんか今日何人か初めてコメントくださった方いて、本当遠慮なくコメントください。今見てる方とかでもこんにちはとはじめましてでも何でもいいんですよ。トゥースでもいいし、チャオでもいいし、ボンジョルノでもいいし、何でもいいですよね。今日のお昼ご飯何ですか？昨日のおでんの残りです。おでん好きなんですよ。おでんって鍋なんですか？なんか変なこと言ってまいりましたけど、おでんちゃうおでんって鍋な、ここ全然書いてへんかったね。おでんって鍋なんですか？もうおでんめちゃくちゃ好きなんですよ僕。すごいですよね、庶民ですよね。クアラルンプール絵画部相変わらず描いてます。クアラルンプール絵画部からありがとうございます。そうですか、やってますか。ちょっと最近見れてないので動画YouTube もされてますので本当にこう元気にされてますか。何でしたっけね、イカれるパンダさん、アングリーパンダさんですねアングリーパンダというチャンネルを持たれてますので、なんかゴルフとかをされてるんですか。羨ましい限りですよね。早くリタイアしたいなと思いますよ相変わらず書いてますか。まあそういうこうなんかね、クアラルンプール絵画教室なるね、方とか元気にされてるんですかね。もう猫カフェの方ね、全然最近またコメントもなくなりまして、お忙しいのか、この時間は時間的には真夜中かな。元気にされてるのかな。全然見てはらへんでしょうけどね。猫カフェをウィーンでされてる方とかね、いろいろいましたよ。アフリカで単身赴任されてるボツワナとかね、なんかナイロビもいたようなすごい本当コロナ前線の時すごい本当多国籍な、今ももちろんねスペインとかからですねとか来ますもんね。質問ですが、油絵で勢いで描いたら失敗して、構図がいまいちで、そういう時は塗りつぶして全部描き直した方がいいですか。油絵で勢いで描いたら失敗しまして、構図がいまいちで、そういう時は塗りつぶして全部描き直した方がいい。そうでしょうねそうでしょうね。もうどうしようもないんでしょ。全部また塗りつぶしてでもなんかやりはったらいいんじゃないかな。油絵の具で塗りつぶして、僕はもうそういうことないので、その勢いではやっぱこうある程度計画を立てていくタイプなのでね、塗りつぶした方がいいんちゃうかな。潔くね
今日は鶴の車町ミュージアムに行ってきました。もう行ってきたんですか。行くっていうことなのかな。そうですか。この間ねお会いしたような感じかな。宮崎からですよね。市内って言ってましたっけ。宮崎から鹿児島まで案外あるんですよね。鹿児島の泉までね。電車ですかね。車ですかね。案外遠いですもんね。佐賀からもめっちゃ遠いもんね。そう考えるともうなんか奄美の、車の運転とか楽しくて楽でしたね。僕はね車の運転結構好きなんで、はい、楽しくて楽でしたね。よいしょ。砂浜のとこも本当に写真見たら真っ白ですからね。また別の写真とかがね用意されてたらいいかなと思いますけどね。車ですと、旦那のアカウントです。荒尾なんとか左衛門さん女性の方なのかななんかねなんとか左衛門さん、旦那さんのアカウントなんですね。塗りつぶして書いた方がええんちゃうかな。なかなかこう難しい。どんな状況の絵かがわからんとなかなかこうねあれですけど、これもやっぱプランニングっていうかエスキースっていうんですけど、これもこう書こうかなどうかなっていうののためのこう計画を今立ててるんですよ。おしゃべりしながらですけどね。どんな風に書こうかなとかどういう風に進めようかなって、油絵の場合っていうのはやっぱり時間かかるから、その辺をやっぱりこう計画を立てていくということであります。本当にこの写真見たらやっぱりこう海の色とか全く出てないですもんね。本当にこれぐらいの色でしたもんね。そういうのをやっぱりこう現場を経験してそれをしっかりですね目で覚えてで、実際そこでやば書いてですね、書いてきたからできるなせる技ですよね。よいしょ。という感じでちょっと最後の方はちょっと細かい仕事をしていこうと思います。榎木さん質問です。何年か前に描いたどうしようもない絵のキャンバスを再度使いたいんですが無理でしょうか。使えますよ。どうしようもない油絵ですよね。キャンバスって言葉使えますよ。相当こう絵の具自体がもうしっかりと固まっていると思うので、例えば紙やすりかなんかでマスクしてね、マスクちゃんとして、やっぱり有害な物質、例えばシルバーホワイトとかねあったりしますので、必ずマスクして屋外で、紙やすりサンドペーパーなりなんなりでかけてザーッとかけて、軽めにもいいんです。でその上に例えば何でもいいですけどね、絵の具なんかファンデーションホワイトとか、チタニウムホワイトのことなんですけど、ちょっとこう塗って、描いてみるとかでもいいし、キャンバス自体をハリキャンをこう全部釘をバーッと抜いてで裏にしてでなんかそこの裏キャンかなんかにジェストかなんか塗って描くというのも手やったりすると思いますよ。ね、いろんな手はあると思いますんで、それは全然もう廃棄されるのはもったいないでやろうから、ぜひぜひ、使われたりしてもいいんじゃないかなと。裏のキャンバスとかね、裏キャンとか受験生の浪人生とかも使ってましたよ。僕はそれも嫌でもう絶対に俺はっていうことでやってましたけど、その作品自体がもうほぼ全部ないというね受験が終わってみんなくれとか言うからあげるっつってなんかあげてきましたもんね。なんか高校生の男の子たちにめっちゃ人気あったんですよね、浪人の時ね。なぜかね、気持ち悪いですよね男の子たちが「ください」とか言って、ね、その子たちは浪人して、僕は当時は本当に浪人なんか当たり前だったですからね。美大がものすごい難しかったから、をちってあげましたね。
元気にしてんのかね、ああいう人たちね。知らんけど。いつも僕のことを遠くから見てる山田君っていうの言いましたね。もう名前出してしまいましたけど20何年前やしね、山田なんて名前いっぱいおるからええかなと思って今名前出しましたけど、こう木の陰からいつもこう木の陰とか電柱とかビューって見てるんですよ。おい山田君とか言ってほんまですよね。絵を盗まれた事件の話もどっかでしたことありますもんね。ほんまですからね。またしましょうか、そんな話ねなんか受験が近くなってきた時に、これほんまの話ですけど、僕の20人ぐらいのクラスだったんですけど、ある時女の子から「荻坂君荻坂君」っつって「はいはい」っつって、でまあゆうさんって言うときましょう。ゆうさんでいいかな。その子自体はあれなんですよね。今沖縄におるんちゃうかな。でどうしたんどうしたんって言ったら、いつも荻曽君の後ろでずっといつもいる人おんの知ってるって言って、どういうことって言って、要はこうモチーフを何十、モチーフがあって、こう小イーゼルで中イーゼルみたいな感じで、僕はいつも小イーゼルで描いてたんですけどいつも後ろで僕のいつも後ろを撮る小イーゼルの僕はここ撮ったらその後ろ、この辺撮ったらこの後ろとかっていう人がいて、いつもね後ろを撮ってる愛くんっていうのがいるんやけど知ってたとか言われて、どういうことって言って、要はもう書き方をもうずっとこう真似してて、僕がこう書き出す時からずっともう全然そんなこと気にもしなかったんですけど、で書き方をずっと真似してんねんでって、そうやったんやとか言って、まあ別にええんちゃうとかって言って、で結局その人は北陸の方の国公立大学に行きましたけどね。っていうのは別にその絵を盗んだ人ではないんですけどねえ。でそんなんがあったりとか、ある時にやっぱまたそのユウさんから「荻坂自分が浪人時代に絵を棚に置いつもこう僕の絵がバーッとあると。で他の学生さんがわーっとあったりとかって、まあ、5枚か10枚かあって、まあ、たまったら家に持って帰るっていう感じやったんですけど、ある時またユウさんから「荻坂ちょっと自分の棚見てみ」って、もしかして S さんっていう人が荻坂君のとこから棚から持ってったかもしれんよって言うわけですよ。どういうことって言って、いやなんかずっと荻曽君の絵見て、なんか袋に入れてとか言ってて、で今まだこう授業始まったばっかりとかですよ。朝とかになんかね確かにこう見てたら一枚すごい気に入ってた絵が、浪人時代に描いた絵が見当たらないんですよ。あらとかって言って、確か一枚ないぞと思って、それで慌ててその建物から出て見たら、その S さんが向こうの方におるんですよ。でキャンバスバッグっていうのをこう肩から担いでおるんですよ。で S さんに「あすみません、なんとかさん」とかって「ちょっと僕の絵知らんすか?」って言ったら、そのキャンバスバッグ持ったままブワーッと走って、で本当にこうドロップハンドこういう肩からかけて「待ってください」って言ってうわーっとそのままチャリンコで走ってった。でその当時の担当の先生に「すいません、ちょっと電話とかかけてもらっていいですか?」っつって、僕の絵をその持ってったのを見た人がおってっつって、まだこう授業始まったばっかりとかね、始まる前やったか覚えてへんけど、チャーッと走ってったんですよ。それ以来その先生たちも電話してくれて予備校来てとか言うたけど、結局来なかったんですよ。受験の真っただ中ですよ本当の話ですからねこれね。びっくりしましたよ。東京のどっかの大学、美大と呼べるのか分からんけどに行った記憶だけはありますね。なんかやめときましょうねはい、なんかね、何年か前それの話でいいですかね。ありがとうございますということで、面白かったですか、そういう話ね。ブルーピリオドとは全然違う話ですよね。はいそんな話何度かしたことあるんですけどね、改めてね古典落語みたいな感じで話していこうと思いますという感じで、ちまちま書いていくんですけどね、ここからね。そういうなんかいろいろ変な時代ですねと思いながらね、憧れてたんかなんか知らんけどね、言うたらあげたのにね、なんか盗まれたら腹立ってきますもんね結局その
先生も電話したけど、連絡つかずみたいな感じ。家電の時代ですからね、まだ携帯ないからね。どっかの大学向かったのを覚えてますけどね。よいしょ。という感じで、悲しいですねと。見てエビフライが踊っているよさん。昨日芸大の一時でした。2回目っていう、頑張った。どんな試験だったんですか？何かですか？お疲れ様でした。昨日っていうこと、そうか、昨日そうか。前期入試の、芸大って今前期入試なの？芸大って前期入試なの？見てエビフライが踊っているよさん。私たちの時後期入試、なんか変な入試やったんですけど、私たちの時も今もだに覚えてますけど、3月の6日、5日か6日が、一次試験で、私たちの時は国技館だったんですよ。で、二次試験が、確かね、10日ぐらいに発表で、3月の12、13、14か、12、13、14、15とかの3日間または4日間ぐらいが後期試験。で、3月の23日が、発表。合格が決まったら1週間で、宿を追い払って、新しい宿を見つけて、行くという、もう地獄のような日程だったんですけど、今そうなの？前期なの？何かなんかよくわからん。いいや。答えたなかったらいいですよ、全然ね。見てエビフライが踊ってるよさんね。そんな若い人も見てんねや。2回目ちことは浪人生ちことかな。一浪か。いいよね。青春頑張ってね。そんな感じだったんですよ。ほんまにこうね、ブルーピリオドとは全然違う話でしょうね。もう大慌てで、そのムサビの、僕はだからムサビの学生さんやって受け直しという形で、2回目はね、3回目か、僕の場合は。そのパターンもあるのか。どっかの大学に行ってて受け直しというパターン、現役で行ってってこともあるやな。で、それを覚えてるわ。それで慌てて合格決まったから、次のとこ決めに行かなあかんっていうので、その砦っていうところに行って、もう全然宿なんかあれへんのよね。もう3月の末で。やっと見つけたって、もうとにかく1年間だけ住もうと思って、なんちゅうとかやったな。吉田とか言うたかな。もうね、20年ぐらい以上前の話やから。なんかやっと見つけたと思って、もうほとんどその下見も行かずにで決めたんや、確かね。で行ってみたら安かったから、もう安いとこしかねお金もないから行ってみたら、バッチリお隣がお墓でしたもんね。バッチリお墓でしたね。何にも怖いことなかったですけどね。1年間住んでみたんですけど、バッチリお墓でしたから、めちゃくちゃ安かったんですよね。そういうことかって思いました。そこからなんかチャリンコで、今はどうか知らんけど、昔は私たちの時は一年時は砦校舎というところに通って、なんかやめちまえっていうことを言われてシュンとしてるっていうのが一般的でした。すごい時代ですよね。いや、なんかいろんなこと思い出しますね。そうなんやね、エビフライさんね。今年はムサビ落ちて玉火補欠。よかったやん。でも回ってきそう、補欠。よかったね、おめでとう。国技館。油絵かなんや。そうなんや。国技館。鉛筆で。そう、僕、おっちゃん鉛筆やったよ。おっちゃん受かった時自画像かな。その前の年はね、何やったっけな。現役の時はね、なんか靴となんかやった。で、それで落ちた。で、一郎の時は石ころみたいな、なんかしょうもないもやったような気がするんだけど。で、受かった年は自画像やった。でも多分鏡とか渡されてないんちゃうかな。あんまり覚えてない。ねえ、よかったね。補欠ってね。よかった、おめでとう、おめでとう。よかった、よかった。補欠でもその入ってしまえばね、全然関係あれへんから、もう全く関係ないよ。僕も東京芸大一応入った年は60番中37位とかやって言われたもんね。そうっすかって言って、その程度やって。ねえ、いや、補欠でもよかったね。おめでとう。とりあえず芸大やね、あとね。頑張ってね。もう、楽しみよ。もう受験なんかほんまにさ、僕なんか予備校先生してた時しょっちゅう言ってたけども、金払って絵描きに行く、一番好きな絵描くっていうことをやりに行くのに、みんなめちゃくちゃなんかねプレッシャー感じすぎて、僕もそうやったからね。楽しむんやっていう気持ちで行きや、もうね、上野でやったのかな。いやー、なんかいろんなこと思い出すね。
で芸大のこうなんか試験監督っていうのは、助手さんが中心にやるんやけど、なんか本当に公務員終わったからなんか何でも喋れるな助手さんがやるんやけど、あとは学生のバイトがやるんね、あれね。そうそうそうね。だから大学院生と、博士の学生さんねがやるんですよ。だから腕章して、見て回ってる人はそういう感じの人なんやけど、これも何度か話したことあるけどだから学生やからね、助手もいるけどねそのぐらいの気持ちでねね、はい、もうなんか偉そうな人に見えたりするかもしれないしね、二次試験まで行ったらね、ぜひね。そしたらもうなんかもうあれやもんね、またいろんなこと思い出した。いいね、なんかいっぱい喋ってるね。そうや。で予備校の先生、水道端っていうところで先生してたから、でアルバイトで行って、ある時行って二次試験で東京芸大の美術館があって、絵画棟っていうね、で向こうから上の公園ぞろぞろぞろこう受験生が歩いてくる。でそこでなんか初めの時にあれやね、門のところ界隈でこちらですって誘導してたら、僕のお師匠さんの佐藤一郎って先生が「おうギズお前はさ」ちょって門の前に立てと。立ってこっち側やって誘導しろって言うわけですよ。お前って言って、はい分かりましたって言って、そしたらこう門の前で、要は受験生が一番初めに会うこう腕章をつけた人やから、こちらやこちらやって言うと、そしたらね先生してたからね、あ先生とか言うわけですよ。でもこっちはその日はもうね試験監督やから、無視するわけですよね。こちらへどうぞどうぞと 目だけなんかヘラヘラしながらですね、こちらへこちらへって言って、でもう会う人の先生先生とかって言われて、で僕の後ろには佐藤一郎先生がいるんですよ、お師匠さんがね。一郎さん見ひんからこれ言ってるんですよ。あれ先生先生ってなんか言われて、俺も有名になったなーってなんか言うてましたあすいませんとか言ってね、僕の方に向かって言っててですね、それ何とかあるもんね、それ経験ね。ドキッとしたことあるもんね。絹谷浩二先生がエレベーター乗ってて、で僕が乗って助手さんもいて、で途中の階で止まって開いたら前に予備校かなんかで教えた子がいて、絹谷先生やで、僕に向かって先生って言うのをやめてくれ。もうね僕先生と呼ばれる職業終わったんで気楽なもんです。はい、ごめんなさいね、だらだらとね。ねえ、一時楽しんできた、よかったね。面白い先生だ、わらわらって書いてるね。ねえ、もう本当に面白いでしょ。僕先生ちゃうから今ね、おじさんやからね。ということでなんかダラダラやって1時間半ぐらい経ってしもたから、面白かったね、芸大の話ね。面白かった。今と何分経った、分からへん。1時間3でめっちゃ長くなってるという感じで、こっちの方とか全然触ってないですけど、いやでもなんか頑張ってね、楽しんでねやな、もうね。なんか難しい試験やね。俺去年なんか東京で固定した時に予備校の先生と飲んだんやけど、試験問題聞いてもうこんなん教えれるかと思ったもんね。もう絶対もう今無理やと思った。こんなの教えれるわけないなと。なんかこうね、誰やったっけ、芥川龍之介やったっけ、何やったっけ、なんかの詩かなんか読んで絵描くとかそうやったような気がして、去年の問題なんか分からんけど、で小木曽どれが受かると思うとかって言ってこう、これかなこれかなって、もうなかなか当たらんかったもんね分からんかった。もうねそういう職業終わったから気楽なもんですよ。という感じで、ちょっとこうまだもうちょっと書きたいんですけども、ちょっと長なってしまいました。なんか嬉しいコメント。僕の動画なんかだいたい平均年齢ね、25歳プラス、50、25歳平均プラス50歳平均の方だけかと思ったら、若干若そうな方分からんですけどね。エビフライさんはね、もう本当にもう63浪目とかかもしれんもんね。そんな分からんもんね適当なこと言ってるなね。太宰なんやね、太宰ね。太宰やったんやな。すごいね。太宰は青森の出身やね、確かね。太宰なんやそんな無理やんな。ほんな絶対無理やろうと思ったもんな。もう一個だけなんかちょっと芸大の話しようか。二次試験の話。
M 君としとこう。僕が一回だけ浪人生を教えたことがあって、それは今の水道端の、もう名前出してもらうけど、学園長、名前は出さんけど調べてください。ヒゲのおっさんなんやけど、と一緒に組んだことがあったんですよ。1年だけ。もうずっと僕高校生を教えてて、なんでかっていうと、高校の担当の先生が緩くて T 先生って言ってめっちゃ緩くて、僕突然サボりたなったりすると電話して「すみません」って言って「休ませてください」言ったらもう「いいよいいよ」と「お前は絵描け」って言ってくれるすごい寛容な先生だったんですけど、ある時どうしてもこう浪人生をやるということになって、で二次試験の話までいくと、どうしてもそうです、素描と言ってたんやけど、中西夏之さんが出題かなんか先生ね、中西夏之先生が出題、僕らね結構芸大の教授のことさんって呼ぶんよ。でなんでかっていうと同じ作家同士やからっていうあれがあって、助手さんとかもなんとかさんって読む。だから先生って意外と呼ばない文化ってあって、いいんですけど、でなんかこうその年の素描の二次の素描が水彩が出ると、透明水彩、もう透明水彩こんな感じが出ると。で中西夏之先生が出題っていう後で分かんねんけど、これはねっていうことで初めてに近かったやと思うんやけど、で受験生わーっとこうその時試験監督のバイトしてたから、試験監督のバイトが終わった後に予備校に帰って指導すると。で明日二次試験やね、頑張れ頑張れみたいな感じで言ってたんやけど、ある男の子が M 君っていう男の子が二次試験まで行って「先生」とかって、その日の夜やったかな僕透明水彩一回もやったことないんですって「そうやったっけ?」みたいな感じになったんかな。ってなって、でどないしようって言って困ったなって言って、で試験確かね当日やったか前日やったかちょっと覚えてへんけど、本当に僕も試験監督行かなあかんけど、朝早くに池袋のメトロポリタンで今どうなってるか知らんけど、当時噴水があったんですよ。でそこで待ち合わせして、でそこでちょっと紙と水彩の画材を用意して「用意しとき」って言って、でそこでちょっと水彩を教えたんよ。その子受かったそんなこともあるからね、その子受かったもんね。一浪目で奈良の子やったんですよ。奈良の子は2人いたけど2人ともその年芸大入ったもんね。 Y さんと女の子とその M 君っていう奈良の子俺が全部見るっていうことで、その年は浪人生になった Y さんと Y さんと M 君っていうのを僕が担当したもんね。元気しとんかね。ということで一応サインだけは入れておきます。すみません、長々とありがとうございました。なんか人はねだいぶ増えてきましたね面白かったすごいでしょそういうのあるからね、もう本当になんか試験でうわとかいう出題が出てもね、みんなうわと思うからねちょっと冷静になってね、みんなうわと思うわなそらって思って試験やってみたらいいんちゃいますか。どんなことまたなんかぜひぜひ報告してください今日の動画は奄美のキラキラした光感じられて、どんよりした大阪の空のもと明るい、気持ちにさせてくれましたということでね、ありがとうございました。1時間半ぐらいやってしまいました。エビフライさんのおかげで楽しい会話が弾みました。思い出しました、いろんなことを。ということで、こんな塩梅でどないでしょうか。皆さんありがとうございました。楽しかったです。素敵な絵です。ということで、もうちょっと書いてですね、またホームページ等に載せるかもしれません。お腹すいたな。もう12時じゃ。終わります。終了はこっちかな。終了。はい、夏伊藤さんもありがとうございます。